皆さんこんにちは、フクロウです。王位を継承というクロードだが、幼馴染の少年と密かに計画を立てているようで、ということでクロードのキャラクエスト最終回です。む、君か。すまない。しかしあの儀式はどんな危険が起こるのかわからなかったのだ。あ、ついに私は王国の遺産を受け継ぐことができる。当然実行する。準備は進めていたのだろう。よくやった。ならばあとは実行するのみだな。早速テラスへ行くぞ。そこで継承の儀を執り行う。ということでテラスへ向かうことになります。ということでテラスへ行きました。では早速継承の儀を済ませて正式な王になろうと思う。前回の儀式で受け取った知識に宝玉の制御や儀式などの情報があった。この儀式は本当に王国の遺産を私が受け継ぐだけのものだ。では始めるとしようか。抱くせよ、我キルケールの政党がここに告げん。復活の時、食材の時、来たれり。大いなる精霊と知恵つかさどる蛇、我に王国の血を、肉を、骨を、魂を宿らせたまえ。これで継承の儀は完了だ。今はまだあまり詳しくは明かせないが、言うならば一種の記憶媒体だ。ああ、魔法的に記録してあるが、これならデータへの変換も簡単だ。素晴らしい。これで計画を実行に移せる。うむ、任せたぞ。フソたちよ、ようやく我が王国の最後の責務を果たす時が来た。さてアルド、私たちも行動を始めよう。行き先はゼノドメインだ。そこに目的のものがある。ということで、ゼノドメインに向かう。ということで、ゼノドメイン研究セクターに来ました。この部屋に入ります。で、このデバイスの前に来ます。よし、この辺りの端末でいいだろう。まずは第一フェーズの開始だ。そうだ、まずはこのデバイスでここの端末の防壁を無効化。そしてゼノドメインの警備システムを一時的に弱体化させる。ああ、これで次のフェーズに移ることができる。
ゼノドメインのメインフレームをハッキングする。警備システムが弱体化している今なら問題なくハッキングできるはずだ。ああ、我が一族の悲願だからな。手抜きは一切なしだ。たまたすでに幼馴染が当たりをつけていたものがある。真相区画へ向かうぞ。ということで、真相区画へ来ました。これだ。この端末にデバイスを接続すれば。さすがのゼノドメインでもこの規模の処理には時間がかかるか。いや、手伝いは無用だ。あとは処理が完了するまで待つだけだからな。今ゼノドメインのデータベースにある情報を紛れ込ませているのだ。ああ、これが完了すれば。ということで無事勝つことができました。うむ、処理はすべて完了した。まもなく始まるはずだ。いた。ご先祖様よ、民たちよ、私はやり遂げたぞ。悪いが今先にプログラムが正しく実行されたかどうか確認させてほしい。何、心配はいらん。スペート終わったらことの次第をきっちりと説明させてもらうさ。さて、我が友も気をもんでいる頃だろうな。一旦 IDS クールへ帰るとしよう。彼ならおそらく3階の教室で待っていることだろう。ということで、IDS クールの3階へ向かう。ということで、IDS クールの3階へ来ました。幼馴染と話します。この私があの程度のことに屈するとでも？無論計画は手はず通りに済んだ。あとは確認を残すのみだが。確かなのだな。私の一族の悲願がついに。ああ、すまなかったな、アルド。やっと腰を落ち着けて話ができる。まずは砲撃に封印されていた記憶媒体についてだが、あれにはキルケール王国の滅亡までの歴史から文化や技術などありとあらゆる情報が記録されている。キルケール王国はその先進性技術力の高さゆえ諸外国から危険にされ攻め滅ぼされた。我が国を恐れた国々はキルケールに関わる全てを破壊し、その存在すら歴史から消し去ったのだ。戦火から逃れた我が先祖たちは執拗に追われ続け、逃亡生活の中で多くのものを失っていった。このままでは王国の歴史も伝統もその全てが失われる。
そう危惧した王族の一人が王国の情報を砲撃へと封じたのだ。王国最高の切り札として。そして今回砲撃に封じられていたキルケールの歴史をゼノドメインのデータベースに紛れ込ませた。これでゼノドメインの中ではキルケールの歴史にいつでもアクセスできるようになった。何のために危険を承知でゼノドメインの深層区画まで潜り込んだと思っている。メインフレームハッキングした際、情報を紛れさせる他にもう一つ仕掛けを施したのだ。ミソだよ、両方からブラモジコ危険なデータをエビデオゲームに書かせます。そのまさかだ。エルジオンに存在するありとあらゆるデータベースに情報を拡散した。まだわからんか、アルド。これからは誰もがケルケールの情報に自然と触れられるようになる。かつてケルケールという国があり、王国があり、そこで民が生きていたということが紛れもない事実として認識される。歴史から葬り去られ、人々の記憶からも消え去った王国のことを皆が思い出すのだ。そうとも、歴史から葬られた王国を再び歴史に刻み込む。人々の記憶の中に王国とそこに生きた民の記憶を蘇らせる。それこそが私の悲願、キルケールの復興というわけだ。作り直したのだよ、人々の記憶の中で。確かにな。国とは民だと、ミグランスの王も言っていただろう。我が故国を支えてくれた民たちの記録、彼らが確かに生きていたという証、それを未来へと残していくことこそが、かつてケルケールという国がここにあったということの証明なのだ。それが私にとっての国の最高だ、たとえ水郷と言われようともな。私も最後の王としての責務を果たすことができた。ようやく肩の荷が下りた気分だよ。たった二人で国を名乗るのはおこがましいというものだろう。だがそうだな。これまで王であろうと生きてきた。その生き方しか知らない。困ったことにそんな生き方も嫌いではないのだよ。もそうか。ならば私の歩むべき道はたった一つだな。最後の王としての自分は今日ここまでだ。私が新たな王国を打ち立て、最初の王となろう。そうだな。企業を経営して IDA スクールのように自分のプレートを建設するのもいい。あるいは何とか汚染された地上に戻って本当に国を起こすのもいいだろう。頼むぞ我が友よ。王だけで国は立ち行かん。民があってこその国なのだからな。ふむ、王に人家に協力者が一人。滑り出しにしては十分だろう。ではこれより新たな王国の建国を目指す。キルケールにも決して負けぬ民のための素晴らしき王国を作るとここに誓おう。ということで、クローゾのキャラクエストはこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。